1928年9月17日没。シュラ鳥は悲しからずや空の青、海の青にも染まずただよ。これは彼が読んだ代表的な詩の一つ。彼が愛した園田紗衣子という女性に対し苦悩や寂しさを詠んだ詩。彼はどんな人生を歩んだのでしょう。1885年宮崎県で誕生。1899年中学校の時短歌と俳句を始める。1904年早稲田大学入学。同級生の北原白秋と親交。21歳の頃園田紗衣子と大恋愛をしました。しかし失恋、苦悩し、アルコールに依存するようになる。いつでも死ねるようにヒ素を持ち歩いていた。1908年処女歌集海の声出版。1911年創作者を起こし歯科雑誌創作を主催。1912年友人であった石川啄木の臨終に立ち会う。1912年太田岸子と出会う。彼女に心も身体もボロボロだった私を助けてくださいと求婚。岸子は承諾する。1913年長男誕生。1920年沼津の自然を愛し、特に千本松原の景観に魅せられて移住。1926年千本松原伐採問題で反対運動の先頭に立ち、静岡県に対し計画を断念させる。1927年妻と朝鮮旅行に行くが体調を崩し帰国。1928年夏頃より体調を崩し帰らぬ人となりました。大好きだった沼津の千本山浄恩寺に埋葬される。彼は誰？